にちは。3時半になりましたよ。よいしょ。今日の東京は相当暑いですけど、よいしょ。では今日もやりたいと思います。今日はねブレイクインのレッスンで、ずっとレッスンだけでもないな、発表会、文化祭とかで、あ、よろしく、赤野ちゃんよろしくお願いします。ずっと何年もというか、もうかれこれ15年ぐらいになるかな、ずっとやり続けてる演目なんですが、しばらくね何年かやってなかったんだけど、ここ3、4年ぐらいやってるかな、また復活して、で踊り始めた人もかなりこれは稽古するダンスです。で音楽もいつものようにオリジナルになってます。ですごく昔ブレイクインに行ってたわとかいう人は懐かしいと思うかもしれないしね、もう本当に10年以上も月日が流れるのは早いね。なのでかなり断っておきますが、かなり足腰を使うので、あ、こんにちは、よろしくお願いします。あ、誰だ、あ、はいはい、よろしくお願いします。なんか西の方は台風が大変みたいだし、あ、こんにちは、ね、明日とかお天気どうなるのかしら、分かんないけど、とにかくさっきね私も振りを思い出さなきゃと思って久しぶりにちょっとやってみたんですが、結構ちゃんとやると辛そうなので手を抜いてやってました。で、あ、こんにちは、はい、ちゃんとやると大変です。そして、ちょっと進んだりとか下がったりとかする、あ、こんにちは、場所を移動するのがあるんですが、それはお部屋の中なので無理そうなので、そこら辺は歩いてやるので、スタジオでやってる時とかかなり楽です。あ、こんにちは、あ、美和さんとマリちゃんと、あ、マリコさん、あ、そっか、実家ね、結構ね疲れる。あ、はるちゃんおはよう。なので同じなの繰り返しだけど、中腰でずっと進むので結構やばめの感じですが、お水とかタオルとか用意しといた方がいいですよ。家の中なのですぐきっとね用意できるかとは思いますが、よし、ないので、こうね足が弱るね。あと今日もね、あ、手を合わせて手首を回しましょう、いつものように。
を回します。後ろに置きます。首の後ろを伸ばします。ちょっとイヤイヤしてください。はい、上を向きます。この鎖骨のところをちょっと押さえて、そして上をぐっと向いてください。はい、首筋横を伸ばします。なんか今日もね、さっきまで老眼鏡を探しちゃった。なんかはい、反対、私の人生は老眼鏡を探す時間で、なんかもうそれでしてる感じがする。こう探す時間さえなければもっといろんなことができるのに、なんかいつもメガネ探してんだよね。そして斜め前、毎日メガネを、近いメガネ、遠くを見るメガネ、そして老眼鏡と3種類あるんだけど、いつもどれか探してる。はい、首回します。時間のロスだね。はい、反対、なんでなくなんだろうね、メガネ。はい、はい、反対、ふー、はい、反対。今日は本当暑くてクーラーが効かない感じ。はい、反対、はい、肩回します。なんか台風とかで停電になっちゃうとクーラーが効かなくなって大変なことになるって、ニュースで言ってたけど、よいしょ、はい、辛いかも。はい、はい、手を後ろで組みます。グッと引いて胸を開いて、はい、前で肩甲骨と肩甲骨を引き離す感じで、ふー、はい、もう一回後ろ、はい、前です。そしたらグーパーしよう。ポケ防止、グーパーグーパー。はい、親指から閉じます。小指から開きます。今度小指から閉じて親指から開く、親指から小指から、はい、小指から閉じて親指から開く、親指から小指から開く、小指から閉じて親指から開く。はい、1、2、小指、親指、親指、小指、小指、親指、親指、小指、小指、親指。はい、ちょっと、はい、よし。そしたら腰を回します。
さん、あ、ご無沙汰。はい、腰を回します。はい、反対も。はい、はい、もう動くのが多分暑くて億劫になっているだろうから、もう強制的に一回動いちゃってください。そうするとちょっとね、気分爽快になるかも、なるかもだね。はい、はい、膝を回します。はい、反対も。はい、はい、そしたら広めの2番にして、はい、プリエして、内ももをストレッチします。ください、ひねります。はい、反対。もう一回肩を入れて、まあまあ、はい、はい、反対。腰を後ろに引いて、はい、反対側も、はい、膝を少し曲げてからロールアップしてください。はい、ちょっと肘を後ろに、胸を開いて、はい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 、後ろ、後ろから前、はい、前から後ろ、後ろから前、はい、てんてんてん、あ、ラジオ体操最近やってないな、はい、はあ、さあ、では今日はその今こう流れてるんですが、ファイブという曲をやります。群舞で構成されていて、一番最初やった時は4人ぐらいでやったんだけど、群舞でザザバザバザバッと動くのですが、かなり足腰大変なので、終わった後は、終わった後すぐには筋肉痛にはならない人の方が多いから、明日、明後日結構来ちゃうかもしれないので、筋肉痛を楽しみに待っててくださいね。さあ、そしたらね、ちょっとふくらはぎとアキレス腱を伸ばす。はい、反対で動くので、
隙間を縫って家具の隙間を縫ってこう動いたりしてくれても構わないし、ちょっともうとんでもなく動けないわっていう人はその場で足踏みをしてみてください。ちょっと一回水飲みます。好きなところへ基本的に行けるので決めずに進んでいきましょう。だね、最初のステップ1、もうね知ってる人は知ってると思うんだけど、タタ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 とちょっとすり足っぽく前に行きます。シャー、後ろからさーっと行って右足を前に踏ん張る。踏ん張ったら少し体を丸めてふーっと前に、この時グラグラしちゃうだろうから踏ん張ってね。そしてそのまま後ろに行って、右足を前にして左足を後ろ、あ、みんなと対面してやった方がいいのか。その時に体を、膝を曲げて体を真下に落とします。そしたらまた前に前に行きます。ちょっとね今日ねもうずっとやってるので反対が結構無理な感じなので間違っちゃうかも。こういうステップがあります。最初音を聞いてちょっと行くわよって感じで少し背伸びをしつつさーっと前に行ったら、これを前行ったり後ろ行ったりします。で、あの場所が取れない人は対面でやってみてるのでこっち右足でやってます。今後ろからだと右足を前にして、でまた後ろに行くときも右足を前にしてで、その場所場所によってなんかあのやり方を変えているので、あと人に前に行ってこうやって後ろに行ってふっと止まればいいです。足とかあんまり意識しなくても、それをまず前に行って後ろに行って、はい、そして前に行って後ろに行って、はい、でもう一回3回3往復前に行って後ろに行って、はい、で前に行きます。前に行ったらこのままね右側、あ、みんなこうか、右側からこう回り込んで後ろに行って、シュ、そして後ろで同じことします。はい、こっちを2回2往復します。でもちょっとなんか画面を見ないでやるのは無理そうだったら、ここら辺はまあ場所を取るのでぼーっと眺めてて構いません。そしてなんかあって、その後一番最初のアクションが1、2、3、3回上に跳ねます。気をつけのまま1、2、3、そしてチョキ、こういう形、ざっといっぱい下まで行ける人はいい、今日はじゃあ斜め向きになって、そしたらインパッセ、左足をインパッセ、パッセ、今後ろ向きになってます。パッセ、あちらが正面ね、あちらが正面、時計がある方が正面にして、そしてパッセ、はい、伸ばす、そのままそして
してもう一回達成にします。その時に正面を見ます。そしてはい、また進行方向向いて1、2、3、4、5。はい、左足を右足の前に重ねてクロワゼになります。感じです。よろしいですか？ちょっとやってみよう。ちょっと対面でできるかどうかわからないので、後ろ向きでまずはやりたいと思います。ちょっと待ってね。こう最初走り回って、そして最初のこの踊り出し、ここだけこっからやってください。そしたらうんたうんたうんた、タイミングでたしばらく待つ。そしたらはい、そして左足を前に、前に足を出して、そして次のパッセの時に正面を見ます。そして後ろね、後ろ4番に、その時また進行方向で、すくうように1、2、3、4、5、左足を前に出して、セーブ8、ダラララって音があるので、その時にちょっと反応します。それは人によってさまざま、あのピクッと動いてもいいし、いろんな人がいるとすごく見てて面白いので、ダラララダラララファイツダラ。そしたら次です。次は右に構えます。左手を上にして、右足を前に、うんダラララ、ちょっとねこうスライスしていくように、後ろに下がった方がいいのかな。うん、たららうんたつた、今度後ろたらたうんたうんたたららたたばららばばたららたたたひねるね、体を。タラララッタタッタラララッタッタ。そうしたら前にある右足を後ろにこのままヒュッとしてドン、座ります。座るというかちっちゃくなる。でまた起き上がってくる。ぐーっと起き上がってきたら、また右に構えて、左手上にして、そこからスライス。タッタッ
だらら、だだだらら、つだばばらら、だんだんばらら、んだんばんばらら、んばんばんばらら、んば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 んだ。はい。右側向きます。よろしいですか？じゃあそこまでやってみるか。ちょっと水飲みます。水を飲んだら、そこまで。はあ。バッチリやんすね。さあ、じゃあちょっと音とともに軽く動いてください。これ最後までエネルギッシュに動いちゃうとかなり大変なことになるかもしれないので、今日は久しぶりなので、さあ、じゃあなります。意外とやると早いかな。なんかちょっと待ってね、最初ね、最初前に来ます。はい、チャラララララ、トゥタララララララ、はい、タララララ、3回やって、でもう一回前に行って、そしたら後ろ行って、はい、前行って、後ろ行って、そして1回後ろ行って、そして前行って、そしたら飛びます。じゃじゃじゃばで揃えたら、はい、ここがそうなんだよね、ここが私違うのかな。あ、みんな左行った。じゃあ同じことやってんだ、ごめんなさい。みんなと一緒だったら、だだこっちだ、だだだだ
なみんなが左足前、対面するので私は右足前、こうね、こうなってます。そしたらはいはい、そして左足をパッセ、そして伸ばす。次のパッセの時に正面向きます。そして進行方向、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、エイト、ダラララダラララセタラ。そしたらここで、ここら辺で構えてて、うんばらら、うんばば、うんばらら、この下りが入ります。なんか真似してみてください。この腰からこうひねってあげて、こういう風にならないように、肩甲骨がこう持ち上がらないようにとかいろいろあるんだけど、なんかとにかく音に合わせてスライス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 ってしてくれたらいいです。そして今のところからちょっと続きね、ここで終わってます。そしたら左手をんぱ3、4、5、6、7、8、ちょっとこうここの指先から体までこう曲げていく。2、3、4、5。後ろの足を引いて7、8。あ、違う。ちょっと待ってね。チャラララチャラ。あ、大丈夫だ。そしたらまた左手。後ろになっちゃうとみんな分かりづらいだろうから、ここはまあいいや、ここは一緒にやろう。つっちゃらららちゃらららららら、つっちゃらららちゃらららららら。右足を後ろに引きます。これ同じように目で追って、左手後ろで丸くなって、で、はい。そしたらまた右側からタラララララタラララララタ、そして後ろに走ります。はい、タで前にタラ。ここでね、右足をキックしてシュッで、また前、じゃあまた前行って後ろってあるんだけど、ちょっとね分かりづらいか。あ、ひろみさんこんにちは。とりあえずやってみよう。右行ったり左行ったりどっちでも、こうやり慣れてる人はどっちか、やり慣れてる人は右から行ってください。私対面したり後ろ向いた時は同じようにちょっとやってみるので、なんとなく振りが分かれば。よし、いきますよ。はい、右からスライス。
まる。なんか大きな花火が、花火の跡がこうスーッと落ちてくるみたいに下にこう飲もう。ちょっと動くね、これね。動くけど、そして私も対面しようとか、後ろ向いた時には同じ向きにした方がいいとか、いろいろやってみようと試みましたが、変になってしまうので普通に踊ってみたいと思います。なので右からやろうかな、普通にみんなと同じように。なのでみんな逆になっちゃうかもね。対面して初めての人は、もう何度も踊ってる人は全然大丈夫かもしれない。まあ、今日振りを覚えるという意味で復習してみてください。これね、右からいきます。んちゃーんちゃーんちゃーちゃーと右からいきます。右とか左とか言葉で言っていきたいと思います。そしたらね、今ねスーッとこう花火が落ちるみたいにシューッと、これは好きなポーズでいいので、なんかねすごいいろんな格好する人がいたんだけど、どんなのでもいいです。その後立ち上がるので、シューッとこのちっちゃくなったところから立ち上がって、で頭は最後まで残したまま、ダーンタタンタタンタタハドンといくので、ちょっとお腹に力をすごい入れて、ダーンタタンタタンタタハシャ。こっからまたスライス運動に入るので、本当に上半身は硬くならずに丸くなって、頭を預けて、ズンザタタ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 ハッドン、ダンダタラタタラタタラハッ。これあれなんですよ、リズムに合わせてドゥンダドゥンダドゥンダドゥンっていう昔流行ったねリズムなんですけど、ヒップホップとかでボビー・ブラウンとかあの辺の人たちがやってたニュージャックスイングというリズムになってるんで、ズーンダドゥーンダドゥーンダドゥーンハッチャーっと、はい、さあじゃあそこまでやってみたいと思います。なので、やろう。いきます。3枚いくよ。いっぱい前に行ける人は行っちゃっていいよ。無理な人はその場で。Thank you.
メーションを変えて、はい、最後にスーッとスライスをして終わります。こんな感じの、ちょっと水飲もうか。こんな感じの曲なんですが、これずっと今前と後ろしか行かなかったけれど、斜めに行ったり列を作ってフォーメーションがどんどん変わっていくのですが、これはなんか水水水って感じで揃うのと、あとはこれね、タンタンタンってならないようにドワーンドワンドワンドワン、もう横はスーッとスライスなんだけど、ここはリズムとともにこうね、うねるようにいきたいです。でも姿勢はスッとスッとしたまま前とか後ろとか行くので、ここを強くないと結構グラグラになっちゃうと大変なので、結構みんな練習になってるかな。なので早くすごい人数でやりたいと思っているのだが、こんな状況なので、なんかね、密になる踊りが多いね。基本的にお祭りのような、お祭りとか盆踊りみたいにこうみんなが楽しんで踊るような振り付けばかりなのでね、すごく沈めない、ちょっと低く沈めない、そうだね、深くね、そうだね、汗だくだね。いや、膝とかね、結構きちっとガードするためにこの太ももの筋肉をつけないとなんないんですよ。なのでこういうなんかちょっとずつ、今日すぐに低くなるのは無理だと思う、しばらく踊ってないわけだし、みんな、なのでだんだんこう踊ってるうちに太ももの筋肉とかふくらはぎとか、また徐々にね、あの筋肉がついてくると思うので、あんまり心配しない方がいいかも。で、にこやかにニコニコしながら踊ってればさあ。で、あとはなんか自分なりにカッコつけて踊ってくれると嬉しいです。なので振りはね、これだけしかないので、でちょっとみんな途中でんちゃららんたららんたら、こっからねこう構えて右足に乗って、タララッタラッタラ、こっから、はい、シュッと回す、プリエした後ろアラベスクでこういうのがこういうふうに回るんです。そして揃えたらパン、シソンヌ、シソンヌフェルメ、シソンヌフェルメ、タラララララ、そしたら前に行ったら後ろも、はい、前に行って、シュッ、ラララララ、はい、そしてガーッと行ったら、今度左からに左、そしてそこからこのね、手と同時にすくい上げるようにして、シュッ、はい、足上げて背にしてクロスして、シュー、そしてそのままカーンという音があるので、カーン、前に一歩、そしてあとはフォーメーションザーッと並んだところでスライスをして終わります。もう一回なんとなく、なんとなくでいいので、結構疲れてます。よし。
か右とか左とか気をつけちゃうともうわけわかんなくなっちゃうので、とりあえずこうスイングしてみてください。スライス、このスライスはふにゃふにゃにならないようにスス、そして腰は結構低めに沈み込めるようにちょっと頑張ってみてください。さあ行きます。Thank you.
好きなようにこう家具の合間を持って意外と難しいね。うちなんかまだちょっと間を空けてるのでなんとかできたけど、それでも毎日過ぎちゃうとさ、こういろいろぶつかるものがあると大変だったり。さあ、これもね、レッスンが再開したら真っ先に踊りたいものの一つでありますが、なんかね、まだうちはもうみんな普通にみんなやってると思うのですが、ブレイクインはまだこういうネットとかでずっとやっています。というのも、人によってこう大事にするもの、大事にするこう優先順位とかもかなり違っているので、小さいお子さんとかしかいなくてご夫婦だけとかのお宅なら全然いいと思います。どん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 もうね、いろんなところへ行って踊ったりとか楽しんでほしいのですが、あれなんですよ、介護をしてる人、私とかもそうだし、介護をしてる人とか、それとかまあね、こう旦那さんにもしも移っちゃうと、その後旦那さんが責任を重い仕事についてらっしゃるとか、そういうことがあるわけじゃない。そういうので人によって全く違うので、今なのでそういう中で今やると、うちのブレイクインの場合は来ない人の方が多いんです。いろいろリサーチしてみた結果、責任あるポジションの人とかはやっぱりその後自分のせいでもし会社がうまくいかなくなったりとかいうことも考えて、それが病気になってなんとかとかいうのではなく、あれなんですよ、ほら濃厚接触者っていうのは2週間出られないじゃない。だからそれに当たっただけでものすごいことに、例えば旦那さんがねすごいことになっちゃったりすると、やっぱり気を使わざるを得ない。そしてその中で、私がやるとやっぱり来たくてたまらないけど我慢してる人もすごく多い、ね、だから逆にやらないことでほっとする人も多いと思います。でいろいろね、いろいろ同業者の方たちとかからはなんか生徒さんに良くないんじゃないのとか言う人もいましたが、でもうちの場合は楽しんでやるっていうか、なんかちょっと言っても休むと技術が衰えるわとかそういう方じゃなくて、みんなで楽しんでここの場所を共有したいっていうブレイクインっていうスタジオなので、みんなが楽しめることをするためにちょっと今はこういう場でやっています。なのでなんかこういろいろ焦らずにちょっとじっくりこんな感じで復習をしたりしていきたいと思います。今までやったバックナンバーをこれからもちょっと復習したりとかして思い出して、それで行ってください。でなんかちょっとずつ解放してスタジオはしていくつもりです。なので待っててね。で今現実開けちゃうとね、うち立ち行かなくなるっていうのもなので密になれないので全然なのでお待ちください。そして大丈夫な人はどんどん楽しんで、そして大丈夫じゃない大事なものが人によって優先順位が全く違うので、大丈夫じゃない人は私と一緒にお家で踊りましょう。それではまた、次はね、来週やりますが、またよろしくお願いしますね。はい、では今日はお疲れ様でした。ストレッチをよくして、水分補給をして、
そして明日明後日起きる筋肉痛を楽しんでください。ではお疲れ様でした。お疲れ様。はい、お疲れ様でした。